寒い、長袖もちょっと寒い感じでございます。もうちょっと上がると思うけどね、はい、ちょっと待って、はい、前の頭にあの今日はおめでたいって言ったよね。そう、何がおめでたい、誰か誕生日だった、山ちゃん分かんないの、分かんない、MC として最低ですね。いやちょっと最低っていうことはないじゃないの。あ、分かった、ごめんなさい。今日10月1日は衣替えの日ね、衣替え、違う、あれ違う、違う、違うの、あ、ごめんなさい、都民の日ね、今日休みの人も多い、ナッツもそうなんだけど、そうじゃなくって、どういうこと、なんかこうね、あれ、ちょっと見て、あれ、ちょっとあれ、終わったの綺麗どころ、あれ今日来るはずないし、どうしたのみんなで、なんでいいの、本当にわかんないんですか、もうまさか忘れたとは言わせませんよ、せっかく駆けつけたのに、え、何のことださっぱりわかんないですよ、明日だよ、何なの、全然わかんないですよ、兄さんって何回、俺の兄さんの若い無駄にさせないよ、何みんなスタジオにいるの、見てくれ、上がらないこのスタジオ、今どうしたの、山寺氏、え、何か忘れてることはありませんか、何でその壁で座らせてるの、何なの、変なパンダもいる、パンダ、パンダ、いや、もうパンダ、今日がおめでたい理由はちょっと待ってもらって、今日がおめでたい理由はもうスタジオに来たら分かるから早く来てよ、待ってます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 よ、何だろう、おめでたいって分かる、みんな分かる、今日何だろう、この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。あ、ちょっと違う、信じられない、あんなスリーマンの、なんでみんなでもって、なんなのよ、なんなの、ちょっと分かんないよ、なんなの、ちょっとさ、これを見てね、思い出しなさい、これ見て、山ちゃん、鼻の穴大きいよ、人よりみんな覚えてる、山ちゃんです。そしてこっちはおーはー、みなさん起きてる、ここはレイモンドです、ヘイレイモンド、レイモンド、さあ今日は一発目だ、消えていくぜ、よし、レイモンド元気、ちょっと待ってよ、これわずか1回目の映像ですよ、恥ずかしいからやめてください、こういうのはもう、まだわかんないの、山寺氏、何よ、いつでしたかって話ですよ、今これ確かに97年の、ね、10月1日だったんですね、レイモンドは、あれ今日は2009年10月1日、あー、そういうことか、そうなんです、今日は10月1日はなんとちょうどオハスタ放送12周年13年目に突入です、しましたですね、えともひと回りしたんですよ、なんでそれ用意したんだよ、1歳の時から、1歳、2歳、私2歳、2歳、小学2年生だった子が今20歳になってるってことですよね、今朝早いね、やらもなかなか誰かマッサージ、マッサージあります、マッサージねって、このじゃあね、あれでね、おはスタの顔のある兄さんから見てくれてるみんなに一言お願いします、そう考えてもね、あの12年過ぎたってるね、一人でも見てくれてる、本当にみんなのおかげでございます、本当ありがとう、おはスタ13年目の頑張りますよ、みんな頑張るぞ、今日は、ね、めでたいから、はい、私が放送中に、あのお祝いにもじゃの似顔絵描いてあげる、嬉しい印象だね、この天才画家は忘れちゃいけませんよ、あれって結構描くの、僕も描かせてくださいよ、で山くんにプレゼント、だったらさ、絵だったらさ、おはスタのメンバーでさ、もう一人画伯いるでしょ、画伯さん、ということで、お茶さん
から曜日レギュラー全員集合でお送りします。最新人気おもちゃトップ10いってみましょう。今週はこんな感じになってます。みどりさんとしょうもじゃが数のこっちね、はい、さあさすが大人気、これは大人気でございますね、はい、はい、以上こちらゴロゴロランキングでした。さあ続いておもちゃのコーナー、あ、ナミとカーク、ちょっとこっちちょっと違う、ちょっと違う、お願いします、お願いします、参りましょう。はい、はい、紹介するこのコーナー、チェケチェおもちゃのチェックチェックチェック、はじめまして、カペラマンミカだよ。イエーイ、ちょっとはじめまして、かっこいいですね。カペラマンってよくわかんないけど、何を紹介してくれるんですか。はい、はい、今日紹介するのは、自分や友達や家族を世界に一つだけの新感覚フィギュアにできてしまう、ペラモデルです。ペラモデル、はい、ペラモデル、あのこれなんでペラモデルじゃなくてペラモデルなんですか。これすっごい面白いんだよ。ちょっと早く説明してください、カペラマンさん。はい、じゃあ詳しくはこれを見てください。こっちですね、こっちです、簡単に作れる新感覚のフィギュアが登場。まずはデジカメで全身をパチッと撮影しよう。そしてパソコンで専用ソフトをダウンロード。あとは写真を取り込んでガイドラインに合わせるだけ。専用シールにプリントアウトしてペラッと貼ろう。洋服のテンプレートもたくさんあるよ。さあみんな、世界に一つだけのオリジナルフィギュアを作ろう。おはい、ペラペラしててペラッと貼るからペラペラモデルなんです。そうなんです。大丈夫ですよ、見えてみて。おはスタのメンバーが遊園地で遊んでるよ。おもしれー、これね、かわいい。でこれさ、プラモ好きのさ、青くにとってはたまんないんじゃないの、青くん。ね、ポーズが実にエクセレント。何かもしてる、何かもしてる、エクセレントじゃないよ、そういうの俺にある。バカ野郎、これ置いといて、これって友達と遊んでても、あ、交換しても面白いよね。面白いですね。はい、工具もいらずに簡単に作れちゃうから、プレゼントとしてもおすすめですよ。というわけで、自分や友達や家族を世界に一つだけの新感覚フィギュアにできちゃうペラモデル、みんなよろしくね。はい、ありがとう。ミカさん、ありがとうございました。そういえば、ナミと画伯、絵はどうしたんですか。そうだった。はい、3人が絵でお祝いするなら、僕たちアンガールズはこれでお祝いします。ショートコント、山寺さん。今日も元気に、せーの、いってらっしゃい。はい、生放送終わりです、お疲れ様でした。あ、やべ、え、何ですか。今日祝日なのに、いってらっしゃいって言っちゃったな。いや、でもまあ、働いてる人もいますし、まあいいじゃないですか。いや、やっぱ子供番組だからさ、こういう時は、まあ、育成さんも元気に、おー、はーで行くんだよ。まあ、まあ、そうですね。まあ、でも今日はまあ、そういう感じでいいじゃないですか。お疲れ、いや、お疲れでした。あとなぁ、ですか、ですか、シャランキューがなシャランキューって何ですか。いやいや、この間モノマネ番組でシャランキューやってたんだけどね、顔真似はうまくいったんだけど、声が全然似てなかったんだよ。そんなことないですよ、似てましたよ。いや、あの、全然似てないよ。もうスタジオにつんくさんいたからさ、もう全然似てるのがバレちゃって。まあまあ、でもそれは面白かったですよ。まあまあ、お疲れでした、ね、あとなあとなぁ、結構あともなんか、すいません、次の番組のモノスタがあるんで、はい、出てってもらっていいですか。あ、そうですか。すいません、はい、じゃがせー。いつも山ちゃんがクダクダ言ってみたいじゃないか。その通り。
いやいやいや、まあまあでもさ、俺はもうショートコントやったけど、ここは南海ちゃんにも何回やってます。がいっぱいいます。おはスタのタタナッキー以外はなんか変な感じになっちゃった。ちょっと俺だから俺だから、ちょっとまあまあもうやんなきゃよかったな。やめろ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 やラジア小学4年生です。初めての卵割りだけど頑張ります。落ち着くピヨ、狙いを定めるピヨ。卵割りは成功したことを思い描いてからすべし。来るよ、そっち来るよ。はい、三大が案外一生懸命鉄拳ちゃんと書いてよ。はい、さあそしてね、今日オファーガール全員揃ってますから、お天気の3人でやってくるんだって。はい、よろしく。ゆう、頑張りそこ、元気にいってみよう。ゴーゴー、頑張って元気ゆう。今日は東日本と西日本でも日差しが戻りそうだよ。まずは福岡、天気は曇りのち雨、気温は29度。夜から雨だから今日は早く家に帰ろう。続いて岡山、天気は晴れのち曇り、気温は28度。日差したっぷりで気温も高くなるよ。大阪は晴れ時々曇り、気温は28度。気温が昨日より6度も高いから長袖じゃ暑いかも。続いて名古屋、天気は晴れ時々曇り、気温は28度。暑くなるから体調管理に気をつけてね。東京は曇り時々晴れ、気温は24度。明日から雨だからたくさん洗濯してもらおう。最後は札幌、天気は晴れ、気温は23度。文句なしの晴れ、空気も爽やかだよ。今日は衣替えの日だけど、西日本は冬服だとかなり暑いかも。以上、メリキでした。はい、そうですね、衣替えでもあるということで、はい、お送りしました。ありがとう、わからない。今夜のポケモン、なんと今日は1時間スペシャルです。今日はナミ画伯に代わって僕がやっちゃいます。おー、よろしく。今日のポケモンは深まるゲット対決、さらに銀河団編最終章に関する衝撃映像もついに解禁。盛りだくさんの1時間スペシャルは今夜7時から、お楽しみに。あれ、なんでなんで、あ、なかなか、まあ、55点ぐらいじゃないですかね。半分より全然ぐらい。100点。僕の魅力に嫉妬している方。嫉妬だけするか、するか、するか。今週のプレゼント、プレゼント、今週は自分だけのメニューで楽しくエクササイズ、リーフィットプラスバランスウィーボードセットを5名様にプレゼント。はい、番組の感想を似顔絵などを書いて今出てる発作機の名前でどんどんご応募ください。10年を記念して山ちゃんの似顔絵を描いてくれました。さあ、それでは一人一人見せていただけますか。しずちゃん、お願いいたします。私はこれです。うわー、うまい。あ、メガネ赤にすればよかったね。うますぎる。すげー、すごい、すごい、ありがとう、しずちゃん。ポイントはやっぱり明るい笑顔ですね。あら、嬉しい、しずちゃん。さあ、続いてじゃあ鉄拳お願いします。はい、僕はね、山くんの似顔絵じゃなくて、うん、ネタを考えてきました。こんな山くんは13周年を迎えられない。今日15周年だね。ジジイだ。知念で、こんなんならないだろ。横ですごい楽
してる。めんどくせえ。それはあるかもしれない。めんどくせえ。終わりね。時間がないでしょ。あと一週そんなことないよ。じゃあさあお待たせしました。何とかあるよ。山ちゃんの願いお願いします。行くよっと。これ白くて見えねえ。山ちゃんはどこですか。山ちゃんこれ、それ行くよ。みんないるけどなんか面白いけど、まあいいや。じゃあみんな書いてくれたやつ大切にします。さあこの後はみんな勢揃いしたってことで、まるまるチャレンジゲームやっちゃおうぞ。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。はい、はい、最後はまるまるチャレンジゲーム。今日のチャレンジはですね、おはスタ12周年を祝う渾身の一発ギャグです。おめで東京テレビ東京。よし来ました。来ました。頑張れ頑張れ。1個しかないです。どんまいどんまい。さあ明日の先輩でも見どころこちらです。他にはない音楽の授業の学校なんでしょうね。はい、いや大丈夫です。あとスクール天国金曜日ですからね。今日ね放送12周年ってことで、はい、みんな集まってくれました。でも本当にねこれ見てくれてるみんなのおかげでね13年も迎えることができましたんで、これからもねおわせた楽しい放送やっていきますので、みんなよろしくね。みんな頑張る。